5月7日生まれの君へ、誕生日おめでとう。眩しい。光がいっぱい君のもとに届いて、君は目を細める。長いトンネルを抜けて、やっと日の当たる場所に出てきた君は、その明るさに慣れなくて、少し暗闇が恋しかったりして後ろを振り返る。けれど、今まで通ってきたトンネルはもうどこにもない。まばゆい光がどこまでも広がって、君を明るく照らすだけ。君は光が少しだけ怖い。なぜって、光は無言で君に問いかけるから。光の前では嘘はつけないし、逃げることもできない。闇は優しく君を甘やかして、包んで隠して守ってくれたけど、今君が目の前に対峙している光は、どこへ行こうとすべてお見通し。君は自分に向き合うしかなくなる。諦めて逃げることをやめ、自分の恥ずかしい部分も全部光に照らされて見えたとき、君は自分という存在の目覚めを経験する。今や、君は光の一部になり、ただそこで美しく光る。それが、君の人生の最終形にして、最初の姿。そう、君は最初から、光そのものだったんだ。